どうも、ごきげんよう、トリビアカネです。みんな元気にしとう？私は元気にしとうよ。なかなか私が動画で出てこれない中、みんな登録し続けてくれてありがとう。こうやってまたみんなの前で姿を見せることができました。正直久しぶりの動画出演やからなかなかちょっとどうしても緊張してしまってうまいこと言葉が紡がれへん時もあるけれども、そこのところはみんなよろしくね。これから少しずつにはなるけれども頑張って動画出演していろいろみんなと話せたら嬉しいな。みんなもいっぱいコメントや高評価していってくれたら嬉しいな。みんなよろしくね。それじゃあ次の動画でお会いしましょう。じゃあねー。